皆様、本日も一日お疲れ様でした。神楽坂 CC チャンネル、朗読者の神楽坂凛と申します。本日も皆様にいい眠りが訪れますように心を込めて朗読させていただきます。本日の朗読作品は、小鳥と春の雫、フクロウと夏の星空、空を見上げる小鳥の歌の3作品をゆったりと朗読させていただきます。皆様におかれましては、目を閉じ、リラックスして、静かな朗読の世界に耳を傾けてください。これからも皆様にたくさんの癒しをお届けできますように、お休み前にチャンネル登録を忘れずにお願いいたします。明日も皆様にとって素敵な一日となりますように、おやすみなさいませ。小鳥と春の雫。春の終わり、ポーションや星降る雫の扉が静かに開かれました。店内の棚には色とりどり瓶が並び、物井と草花の香りと優しい光が満ちています。外の春の香りが扉の隙間からふわりと店内をかすめました。それはどこか懐かしく、土と風と若葉の匂いが混じったような香りです。凛がふと振り返ると、小さな小鳥がひょっこりと入ってきました。羽が傷つき、少し震えているその姿を見た凛は、すぐに歩み寄り、優しく声をかけます。どうしたのですか？羽が痛そうですね。小鳥は凛を見上げ、少しだけ弱々しく鳴きます。その鳴き声は、どこか寂しげで、助けを求めているように聞こえました。凛の胸の奥に、そっと何かが触れるような感覚が広がります。凛はその様子にすぐに手を伸ばして小鳥をそっと抱き上げます。温かい手のひらに乗せられた小鳥はしばらくじっとしていました。まるでようやく安らげる場所にたどり着いたかのように、その小さな体はかすかに震えながらも凛の手のぬくもりを確かめているようでした。しかし凛の手のぬくもりを感じ取ったのか、少しずつ安心したように身をつけてきます。大丈夫ですよ。今すぐお手当てしますからね。凛は手のひらで小鳥を優しく包むと、店の奥へと歩みを進めました。優しい光が差し込む棚には、凛が大切にしているポーションの瓶が静かに並べられています。彼女はその中から安らぎの雫と春の目覚めのポーションを選びました。これは心と体をゆっくり癒すためのものです。怖がらないで少しだけ待っていてくださいね。凛はポーションの瓶を丁寧に開け、2つのポーションをそっと混ぜ合わせました。瓶の中で黄と緑の光溶け合い、まるで春の朝霧のような色をいたします。香りはふんわりと優しく、心の奥にまで染み込んでくるような柔らかさがありました。すると店内に薬草の香りと雫が混じり合い、
まるでオーロラのような柔らかな色合いが広がります。小鳥はその様子をじっと見つめていました。小さな瞳に淡い光が映り込み、まるで希望を見つけたような眼差しをしています。すると次第に弱々しかった体が力を取り戻していくのがわかりました。陰の手のひらから伝わるぬくもりと穏やかなポーションの香りの中で、小鳥は少しずつ羽ばたく力を取り戻していきました。ほら、少しずつ心と体が元気になってきましたね。これできっと飛べるようになるはずですよ。銀は小鳥を元気づけるように微笑み、傷んだ羽をそっと処置しました。長い旅の中で処置の心得がある銀の手つきには迷いがなく、それが幾度となく繰り返されてきた行為なのを見て取れます。その行き先には、かつて多くの傷を癒してきた経験と優しさが滲んでいました。その言葉に小鳥は嬉しそうに小さく鳴きます。まるでありがとうと言っているかのように、銀はその小さな命の回復を心から喜びながら、ふと昔のことを思い出していました。それはリンがかつて旅をしていた頃の記憶。風に吹かれ、星々を見上げては、無数の思い出を胸に抱えながら、吹いていたあの子。どこか遠くの町で出会った動物たちや優しい人たち、長い間見守っていた景色。そして時折感じた孤独の重ささえも、今では心を支える糧となっていることに気づきます。旅の中で覚えたことのすべてが、今の彼女を支えているように感じました。その時、店の外で風がふわりと通り抜けました。春の終わりを感じさせる優しい風の音です。今窓の外を見上げ、その風に耳を傾けました。風が春の終わりを教えてくれていますね。今静かに微笑みます。それは慈愛に満ちた透き通った微笑みでした。小鳥が心と体から少しずつ元気を取り戻す中、店内に流れる穏やかな時間が心を安らげていきます。数日の時が流れ、小鳥はすっかり元気を取り戻していました。銀が調合したポーションの力もあり、傷ついていた羽にはもうその名残はありません。小鳥の羽ばたく準備が整ったことを感じ取ったリンはそっと言葉をかけました。もうすぐ飛べるようになりますね。リンの心を感じ取ったのか、小鳥は小さく鳴き、力強く羽を動かします。羽ばたくたびに空気が軽く揺れ、まるで命が喜びを歌っているかのようでした。その様子を見守るリンの顔には、穏やかな微笑みが広がっていきます。それは小鳥がここで過ごした時間が、リンにとっても特別なものであることを感じさせました。言葉にしなくても
通じ合える時間が確かにそこにあったのです。静かな時間は心をつなげてくれるような不思議な感覚に包まれます。銀は再び小鳥に向かって微笑みました。傷が癒えたあなたを縛るものは何もありません。今ならまだ春の風があなたを優しく包んでくれるでしょうから。小鳥はその言葉を理解するかのように銀から離れて店の奥の窓辺に移動すると空を見上げます。その瞳には希望と旅立ちの輝きが宿っていました。銀は静かにその姿を見守りながら心の中で言葉をつぶやきます。春の風がきっと明日も優しく来ますように。小鳥が静かに羽ばたくと、その姿は夜空へと消えていきました。銀は窓から小鳥が飛んでいった方を眺めながら、深く息を吸い込みます。春の終わりを告げる風が心を軽くし、明日へとつながっていくような気がしました。銀は星空を見上げます。星々が静かに瞬き、まるで何もかもが守られているように感じられました。星はいつまでも同じ場所で瞬き、私たちを見守ってくれているのですね。銀の心には温かな希望と未来への優しい思いが広がっていきました。夜空に浮かぶ無数の光たちはまるで大丈夫と語りかけてくるようで、胸の奥にじんわりと安心がにじんでいきます。銀は静かに目を閉じます。まぶたの裏に浮かんだのは小鳥と過ごしたあの日々の短編。優しい羽音とぬくもり、そしてあの澄んだ瞳。明日はきっともっと優しい風が吹いてくれると信じるかのように、小鳥が夜空へと羽ばたいていた後、ポーションや押し降る雫には再び静かな時間が流れていました。銀はそっと窓を閉じると、棚の間をゆっくり歩いてカウンターへ戻っていきます。今日は使ったポーションの瓶を丁寧に拭きながら、彼女の胸の奥にはひとしずくのぬくもりだと思っていました。そのぬくもりは春の日だまりのように心を包み、胸の奥で静かに気づいています。まるで見えない羽がそっと触れたかのような優しさ。ふと窓の外から風鈴の音が聞こえてきます。見上げると、それは店先に吊るした風鈴が春の夜風に揺れて鳴らす優しい音色でした。その音色はあの小鳥の歌声に似ていて、銀の心を再び静かに震わせます。ありがとう。あなたが来てくれたことで、私の心も癒されましたよ。誰にともなく、銀はそうつぶやきました。小鳥が羽ばたいていた後も、店の空気にはまだどこかの命の気配が凍っているように思えたのです。棚の隅に残された小さな羽。小瓶の口に残っているかのような優しいぬくもり。
それらが確かにあの子がここにいたことを語っています。その晩、リンは珍しく遅くまで起きていました。今日はすぐに休むのではなく、小鳥との日々の余韻に少しの間浸っていたい。そう感じていました。窓辺の椅子に深く腰掛け、手の中のハーブティーをゆっくりと口に運びます。夜空には星々がいつもと変わらぬ輝きで瞬き、その星空たちがリンにお疲れ様と告げてくれているかのようでした。リンはハーブティーの優しい香りとぬくもりに包まれながら、ふんと一息、静かに息を吐きました。その息は春の暖かな空気に溶けていきます。カットを両手で包むように持つと、心の奥の寂しさが少しずつ和らいでいきました。そして部屋の奥にある扉をそっと開けと、柔らかな足取りで急速の空間へと向かっていきます。その夜、リンは久しぶりに夢を見ました。それはあの小鳥が見せてくれたような夢。広い草原を春の風と共に羽ばたく夢でした。花が咲き誇り、川の音が聞こえ、星がまだ淡く輝いている夜明けの空の下。夢の中のリンは子供の頃のように笑いながら小鳥と共に飛んでいました。風が大名で花々が肩を押すようにして彼女を前へと導いていきます。笑い声は風に乗り空に響いていました。そして遠くの空に浮かぶ光の中から誰かの優しい声が聞こえてきたのです。ありがとう。私はもう大丈夫です。その声を最後にリンは目を覚まします。窓の外にはすでに朝の気配が差し込み始めていました。夢の残り座のような優しい余韻がまた心の中にふんりと漂っています。まるでもう一度会えたような不思議な感覚。少しだけ不思議な感覚が胸の奥に凍りながら、リンはゆっくりとした声を整えていきます。その日、朝一番に僕は店を訪れました。幼いタヌキの男の子はニコニコと笑いながらリンに駆け寄ってきます。リンさん、昨日の夜、空に流れ星が見えたんだよ。なんだか小鳥が羽ばたいているみたいだった。それは素敵ですね。でも、もしかしたら本当に小鳥だったかもしれませんよ。本当に。僕は目を輝かせて夢中で空を見上げます。その瞳の中には夜空に舞う羽の幻がまだ輝きを残しているかのようでした。リンは小さくうなずきます。きっとあの子は今頃春の風に乗って新しい旅を始めているはずですから。その言葉を聞いて僕は胸の前で手をぎゅっと握りしめます。まだ小さな手のひらが何か大切なものを包み込むように震えていました。そしてその胸には
小鳥のような希望がそっと灯っていたのです。子供の素直な思いと小鳥の羽ばたきが春の空の下で優しく重なっていくようでした。それから数日が経ち、ポーションや押し降る雫にはいつものように静かな日々が通ってきています。けれども、あの小鳥との日々は確かな記憶として林の中に残されていました。棚に並ぶ銀たちを見つめるたびに、あの柔らかな羽音が心によみがえるのです。軽ゆくれ、店の前の木に一通の小さな手紙が吊るされていることに気づきました。まるで風に運ばれてきたかのように、柔らかな羽の模様が風に押されています。リンはその模様にかすかに微笑みました。見覚えのあるあの羽の輪郭。リンがそっと開いてみると、そこにはこう記されていました。優しい人へ、あなたの温かい手のひらとポーションの雫が私を助けてくれました。あの日、あなたがくれた春の目覚めは私の心に光を灯してくれたのです。だから今、私は空を飛んでいます。もっと遠くへ、もっと高くへ。私の羽ばたきがあなたの願いとなってどこまでも届きますように。ありがとう。いつまでも優しい風があなたを包みますように。リンは手紙を胸に抱き、しばらく空を見上げます。その指先にはほんのかすかに震えがありました。けれど、それは悲しみではなく、優しさの揺らぎ。夕暮れの空に浮かぶ雲が優しく寄っついていきました。茜色に染まる空に旅立った小さな命の姿を重ねながら、木は目を細めます。あの小鳥が旅立った空は今日も変わらずにそこにあります。そしてリンは知っていました。その空のどこかで小さな命が元気に羽ばたいているということを。ゴーションや押し降る雫の一日がまた穏やかに終わろうとしていました。棚に並んだ銀たちはまるで星のように光をたたえ、今日も静かに物語を見守っています。小さな銀たちが一つ一つ静かに揺れながら優しい光を部屋の中に散らしていました。リンはカウンターの椅子に腰掛け、手元の記録帳を開きます。羽ペンを手に取り、ゆっくりと今日の最後の言葉を綴っていきました。小さな羽音は風の中に消えていったあの日。それでもその音は私の心に残り、やがて優しい記憶になりました。癒えたことに感謝を。その命の輝きが私にとっても春の雫となったのですから。そしてページの端に小さな星型のスタンプをそっと押しました。それは今日の物語が確かにここにあったことを示す静かな証。窓の外では春がそっと
と最後の挨拶をしています。風に揺れる草花がまるでまたねと手を振るように揺れていました。その景色に銀は胸の奥がキュッとなるのを感じます。けれど、それは温かな痛み。季節の移ろいの中で誰かを思うからこそ生まれるものでした。銀は微笑み、そっと目を閉じます。そして静かに心の中でつぶやきました。何だと、小鳥さん。あなたの旅にいつまでも優しい風が吹きますように。それは春の終わりに紡がれた一つの小さなけれど大切な物語。フクロウと夏の星空。海と山に囲まれた小さな町の外れにひそりと佇む小さなポーションや星降る雫。柔らかな石畳の道を登った先にその店はあります。夜が深まりかけた頃、店の中はしんと静まり返っていました。ガラス銀に灯る小さな明かりが棚に並ぶポーションの鍵をゆらゆらと揺らしています。店を営むのはエルフの女性リン。長いに鉄を生きてきた彼女は森や風のささやきに耳を傾けながら誰かの心に寄り添うようなポーションを今日も静かに作り続けています。春がゆっくりと背を向け、初夏の匂いが風に混じるこの季節。今月明かりのポーションを仕上げたところでした。ガラスの小瓶の中には夜空を映したような淡い青が揺れ、そっと光を放っています。その時、かすかに扉の前で風が揺れる音がしました。次の瞬間、重い羽音とともに、店の扉からコンコンという音が鳴ります。銀はカウンターから入り口に向かい、扉をそっと開きました。こんばんは、銀さん。低くて落ち着いた声でした。現れたのは森に住むフクロウのグラン。灰色の羽をむとい琥珀色の目をしたグランはリンの古い友人でもあります。いらっしゃいませ、グランさん。今夜も静かな夜ですね。はい、夏が近づいてくると森の気配も少しずつ変わっていきます。今日は少しお願いがあってきたのじゃ。音の泉は穏やかなのじゃが、最近眠れない子たちが増えてきたようでの。グランはそう言って柔らかく羽を畳みました。それなら、月明かりのポーションと星のかけらのポーションですね。銀は微笑みながら小さな瓶を棚から取り出しました。あなたのポーションはどんな夜でも優しい夢を運んでくれる。特に星のかけらのポーションは心が少し疲れてしまった子たちにとてもよく効くのじゃ。そういったグランはとても穏やかな目をしています。昔から見守ってきた森に生きるすべてのものを慈しむかのように。今夜の森は静かでしたか？
リンは瓶にコルクをはめながら、ふと問いかけました。夜になり、鳥たちの声も少なくなったら、虫たちはまだ遠慮がちでの。けれど、風の音が少しずつ夏を連れてきているような気がするのじゃ。窓の外では山の影が月の光を受けて空と輪郭を描いていました。グランがカウンターの椅子に腰を打ちつけるように止まると、リンはポーションの調合台に戻り、もう一本分の星のかけらのポーションを作り始めました。材料の一つである流れゆかは、春と夏の間にだけ摘むことができる特別なハーブです。ホワイミントと柑橘の香りがふわりと店内に広がると、グランは心地よさそうに目を細めました。そういえば、昔もこんな風に夜を過ごしたことがあったの。グランが静かに語り始めました。旅の途中、ふと森に立ち寄ったとき、夏の星を見上げながら、風の音に耳を澄ませていたときですね。そうじゃったな。星の名前を一つずつ呼びながら、夜が明けるまで話したの。二人は遠い記憶の中に身を委ねるように、ぽつりぽつりと言葉を交わしました。星の数ほども訪れた夜。長い年月を生きる二人だからこそわかる。誰にも知られずに聞いていた声。言葉にならずに聞いていたお前たち。記憶は消えるものではなく、波のように心に寄せてくるのですね。リンのその言葉にグランはうなずきました。わしもそう思う。忘れてしまったようでも、心のどこかにそっと明かりを灯すように、記憶は胸の中に残っているものなんじゃ。そう言って、グランはカウンターに並んだ二つの瓶に目を落としました。一つは、わやおが揺れ、わずかに光を放つ月明かりのポーション。もう一つは、優しい金色の光を落とし、中に浮かぶ小さな粒は、まるで星屑を閉じ込めたように漂う、星のかけらのポーション。これを森へ持って行ってください。きっと、眠れない夜を迎えた小さな命たちに、優しい夢を届けてくれるでしょう。そう言って、リンは微笑みます。その微笑みは、森のすべての命を尽くしぬかのように、澄んだ微笑みでした。グランの目が、窓の向こうの夜空を見つめます。今宵の星は、とっても澄んでおるの。リンも、そっとその視線を追い、夜空を見上げました。そこには変わらず瞬く無数の星たちの光。星はいつまでも同じ場所で私たちを見守っているのですね。その言葉が静かな店内にふんわりと置いてきて、しばらくの間、二人は黙って星を見上げていました。やがて、グランは瓶を優しく羽に包みます。ありがとう、リンさん。また、夏の風がもっと深くなった頃に山の恵みを持ってくるのじゃ。
ました。いつでも結構ですよ。星がきらめく夜には、またここで。グラは羽を灯し静かに夜の森へと戻っていきました。そしてリンは一人静かにポーションの棚にそっと手を添えます。そこにはまだ見ぬ誰かのために作られた小さな瓶たちが静かに光を叩いていました。夜の森は星の光と風の音に包まれています。フクロウのグラは瓶の店を後にして羽ばたくたびに緩やかに枝を揺らしながら深い森の奥へと戻っていきました。森の空気はしっとりと涼しく、遠くで小さなカエルの声が聞こえてきます。グラは羽に包んだ二つの小瓶、月明かりのポーションと星のかけらのポーションのほのか温かさを感じました。きっと届くじゃろう。そう小さくつぶやきながら、グランは月の光の差す大きな木へと降り立ちました。そこは音の泉のそば、小さな生き物たちが夜ごと集まってくる森の静かな広場です。今夜も眠れぬまま目を開けている小鳥や、落ち着かない様子で揺れるギスの尻尾、ひっそりと赤びに薄くまる小さな動物たちが集まっていました。グランはそっと羽ばたいて広場の真ん中に降り立ちます。みんな、今宵は特別な贈り物があるのじゃ。そう言って交渉の瓶をそっと掲げました。星の光を受けて月明かりのポーションは柔らかにほじろく輝き、星のかけらのポーションは黄色の壺、緩やかに揺らめかせます。グランが瓶の蓋を静かに開けると、ふんわりとした香りが広場に広がっていきました。月影のあの安らぎ、流れゆくあの静けさ。そこに宿るのは、銀が森のすべての命をもって作った、眠れぬ夜を抱きしめるための優しさでした。やがて、一人、また一人と、小さな命たちが目を閉じ始めます。枝の上でまどろの小鳥、お腹を丸めたまま眠る子ウサギ、どの顔にももう不安の影はありません。ただ静かに安らぎの夜が降りていきました。グランはその様子を見守りながらそっと目を細めます。ありがとう、銀さん。やはりあなたのポーションは夜の心を撫でる風のようじゃ。森の奥に静かな時間が流れていきます。わしはただ見守るように光り続けていました。その頃、押し降る雫では、と、銀はポーション棚を見つめながら一息をついていました。月明かりのポーションと星のかけらの交渉は今夜も誰かのために旅立っていきました。棚にはまた別の小瓶たちが並んでいます。夢の雫、安らぎの雫、雨音のポーション。どれも誰かの心に寄り添うために作られた小さな光の雫たちです。インは店の奥に移動し、
カーテン越しに夜空を見上げました。星たちは変わらず空に瞬いています。グランさん、今夜も優しい心をありがとう。そう、そっとつぶやくと、棚に残る一本の瓶を手に取りました。遠い記憶のポーション。それは、まだ誰にも渡していないポーションでした。けれど、その中には、たくさんの夜を重ねてきたリン自身の記憶が優しく溶け込んでいるのです。ふと記憶の中に遠い夜の光景が浮かびました。まだ若かった頃、森の中で出会った一羽のフクロウと星の名前を呼び合って過ごした夜。あの夜に交わした言葉が今も心の奥で柔らかな明かりとなって揺れています。記憶は消えない。たとえ忘れても心の波に乗ってまたいつかそっと戻ってくるのです。そうつぶやいた声は空気の中にふんわりと溶けていきました。やがて外の空がほんの少しだけ明るみを帯び始めます。星たちが一つまた一つと静かに空の奥へと帰っていきました。銀は小瓶を棚に戻し、カウンターから取り出した記録帳に今日の出来事を書き留めます。今夜、月明かりのポーションと星のかけらのポーションが森へと旅立っていきました。届けてくれたのはフクロウのグランさん。暖かな羽に包まれて小さな命たちのもとへと届きました。あの優しいポーションたちは森の夜を包み、みんなを静かな夢の中へと導いてくれたことでしょう。そしてページの端にいつものように小さな星型のスタンプをそっと押しました。それは今日の物語が確かにここにあったという優しい証。銀は記録帳をそっとしまい、店の奥にある窓辺の椅子に腰を下ろします。カップに入れた温かいハーブティーからはかすかに流れゆく葉の香りが立ち上っていました。今夜も夜でしたね。そう優しくつぶやくその声はまるで星の音のように静かで透き通っていました。扉の外には初夏を思わせる暖かな風が吹いています。夏の気配を連れてくる暖かく柔らかな風。そして店の中ではまだ見ぬ誰かのために作られたポーションたちが小さな光を灯しながら静かに出番を待っていました。まるでそれが夜空に瞬く星のように誰かの心を照らす準備をしているかのようです。ポーションや星降る雫。それは誰かが安心して心の無理を下ろせる場所。人が抱えている目に見えない記憶や涙の心の音を聞き、ほんの少しだけ思い出すお手伝いをする場所。陰の人たちを思う心が今日もまた優しい夢と記憶を包み込むひとしずくの光を満たしていきます。明日もきっといい日になりますように。
そう願った凛の思いは夜空へとそっと溶けていくのでした。空を見上げる小鳥の歌。春の終わり、優しい風が街を包み込む朝のことでした。凛の店、押し降る静かの扉に小さな影がふわりと差し込んできました。こんにちは、ここ、ポーションのお店でしょうか。ドアのそばに立っていたのは、まだ宙にも届かないほどの小さな女の子でした。ツバメの羽のように黒くしなやかな髪が風に揺れ、瞳は空の青を映したような透明な色をしています。ようこそ。今日はどんなポーションを探しに来たのですか。そう声をかけると、少女はふわりと微笑み答えました。小鳥たちのことを知りたくて来ました。最近森の小鳥たちが空を飛ばなくなったんです。さえずりの中にもなんだか元気がなくて、私は小鳥たちの声が少しわかるから、なんとなく寂しい気持ちがしたんです。銀はそっと目を細めました。小鳥の声がわかるの。はい、ずっと昔から鳥たちの言葉が聞こえるんです。特に春と夏の間のこの季節には一番よく聞こえます。長女は自分の名前をツバメと名乗りました。イはうなずくと棚の奥から一本の小瓶を取り出しました。これは推しの声を聞くポーション。夜空の音を閉じ込めたもので、それがどんなに小さな声でも耳を澄ませれば聞こえるようになる。きっとさえずりの奥にある思いをそっと語りかけてくれるでしょう。ツバメはポーションを両手でそっと受け取りました。そして瓶の蓋を優しく開きます。すると優しい香りが店内に広がりました。ありがとうございます。でも、もしその声が悲しみだったらどうしたらいいんでしょう。たとえ悲しい声だったとしても、それを聞くことができたなら、それだけで小鳥たちはきっと心が軽くなるはずですから。リンは微笑みながらそう言いました。その微笑みはたくさんの心の声を聞いてきたからこそ語れる。そんな澄み切った微笑みです。その言葉にツバメは小さくうなずきました。窓辺に止まっていた小さなスズメが一言チチチと鳴きます。ツバメはその声に耳を傾け、そっとつぶやきました。早速教えてくれた。あの森へ行けばわかるって。ツバメは礼を言うと、ポーションを大切に胸に抱えて森の方へ歩いていきました。リンはその背中を見送りながらそっとつぶやきます。心の声を聞く。それは世界を愛するということ。心の声はとても小さくて儚いのです。けれどあなたにならきっとできますよ。その声は
そっと風にさらわれ、空へと溶けていきました。ツバメがたどり着いたのは、町外れの静かな森の中です。春の緑はまだみずみずしく、風に揺れる木々の隙間から、柔らかな日差しがこぼれていました。けれど、小鳥たちの姿はまばらで、枝の上に止まっていても、どこか無気です。こんにちは、今日はどうして空を飛ばないの？ツバメが声をかけると、数羽の小鳥が木の枝から顔を覗かせました。空は今少し重たいんだよ。風の中に昔のことばかりが咲いているの。羽ばたくとどこかへ忘れてしまいそうで、ツバメは銀からもらったポーションをそっと取り出しました。銀の中には星の瞬きを閉じ込めたようなほのかな光が揺らいでいます。蓋を開けると、かすかに鈴の音のような響きが森の中に優しく広がりました。小鳥たちの声が今までにないくらいはっきりと届いてくるようになります。昔、空にいた仲間がある日いなくなってしまったんだ。何も言わずに飛んでいて帰ってこなかったの。それから空を飛ぶのがちょっと怖くなってしまって、ツバメはしばらく何も言いませんでした。ただ木の根元に腰を下ろし、そっと目を閉じて小鳥たちの声に静かに耳を傾けます。そこには言葉にならない思い。さえずりの奥にある羽の記憶。空の青に溶けてしまった優しい時間。やがてツバメはそっと目を開きました。大丈夫だよ。忘れたくないことは心の中にちゃんと残るよ。空はそれを全部覚えてくれてる。だからまた飛んでごらんよ。ツバメは大きく腕を広げながら元気よく言います。すると広げた腕の先、手のひらに小さな風が集まったように感じました。星の声のポーションが空と森と小鳥たちをそっとつなぎ始めたのです。一羽のスズメが空を見上げて翼を震わせました。ちょっと飛んでみようかな。その声に続くように他の小鳥たちも枝から枝へ、そして少しずつ空へと羽ばたき始めました。今までは何重たく感じていた空が今はもう重たく感じません。春から夏へと変わるその空には小鳥たちの新しい歌がゆっくりと響き始めていました。そのさえずりは言葉にはならないけれど、確かな希望の音を宿しています。ツバメは空を見上げて微笑みました。森に戻ってきた風はどこか新しい香りを運んできます。それは長い間閉ざされていた小鳥たちの心が少しずつ開かれていく合図のように感じられました。ツバメは小鳥たちのさえずりに耳を傾けながらふと思います。
この森の空に何が起きたのだろう。ポーションの優しい光はまだ彼女のポケットの中でほのかに揺れていました。夜の星々が語るように、そこには空の声が眠っているかのようです。もう一つ知りたいことがあるの。あの日、空に飛び立ったまま帰らなかったあなたたちの仲間は、どんな歌を歌っていたの？ツバメの問いかけに小鳥たちがそっと羽を震わせました。それは空に向かって響く歌だったよ。私たちは空の記憶って呼んでた。空の奥にはいろんな声や思いが風のように流れていて、その歌はそれを聞きに行くためのものだったんだ。三つの小鳥が続けました。でもね、その歌を歌った仲間は、ある日どこまでも飛んでいて、そして帰ってこなかったの。だから怖くなったの。ツバメは小さくうなずきました。きっとその小鳥は帰る道を忘れてしまったんじゃないのか。きっと空の中に優しい思いをこうしてくれたんだと思うよ。その時、森の奥からかすかな歌声が聞こえてきました。それは小鳥たちの声ではありません。けれど、どこか懐かしく風に溶けるような音です。ツバメはその音をたどって深い森の奥へと歩き出しました。小鳥たちも静かにその後をついてきます。たどり着いたのは古い一本の大木でした。その幹の割れ目には小さな巣があり、そこに一枚の銀色の羽が落ちています。これは、羽に触れた瞬間、ツバメの中に優しい風の記憶が流れ込んできます。高く飛び続けたあの子は、空の向こうで新しいさえずりを見つけました。そしてその歌は風に乗って少しずつ森へと帰ってきていたのです。ねえ、この羽を空に返してもいいのかな。ツバメの問いに小鳥たちはごくんとうなずきました。そしてツバメは手のひらで羽を包み、そっと空に掲げます。すると風が優しく吹きました。優しく、暖かく、まるで花を迎えに来たような穏やかな風。羽はふわりと12枚一筋の光となって空の彼方へと飛び立っていきました。その瞬間、小鳥たちが一斉に歌い出します。さえずりが空へと登っていくと、どこかで答えるように風が優しく木々を揺らしました。空の記憶が少しずつつながっていく音がします。ツバメは目を閉じて歌に耳を傾けました。それは言葉にはならない。でも確かに心を包む優しい音色。翌朝、ツバメは再び銀の店を訪れました。お帰りなさい。森はどうでしたか？銀が優しく話しかけます。すると、
ツバメは応援で答えました。小鳥たち、少しずつ飛び始めたの。まだ少し怖がってる子もいるけど、でも、ちゃんと空を見上げていました。ツバメはポケットから小さな銀の羽をかたどった木の実を取り出しました。これ、大木の根元で見つけたの。帰ってきた歌の印みたいな気がして。銀はそれを受け取り、ゆっくりと見つめました。これは空の明かりの種ですね。空の記憶が落とした実、空を信じる気持ちがこうして形になることあるのです。銀は棚の奥から小さなキャンドルのようなポーションを取り出しました。それは星のキャンドルと呼ばれるもので、心に灯る小さな思いをそっと映す橙色の光を放っていました。この明かりはきっと小鳥たちにも届くはず。我が家は焚き火のそばに置くのだけれど、ツバメちゃん、このポーションを好みだった木の根元に置いてきてくれないかしら。はい、もちろん。ツバメはポーションを手に取ってうなずきました。その日の夕暮れ、森の大木の根元に橙色のキャンドルの光が灯ります。風が優しく揺れ、小鳥たちがその周りに集まってきました。さえずりが一つ、また一つと重なり、空へと登っていきます。それは静かな希望の歌でした。失ったものは決して消えてしまうのではない。やがて別の形で帰ってくることを知った小鳥たちの温かな思いの歌。そしてツバメもまた空を見上げて歌います。それは言葉にならない、でも大切な思いを風に乗せようとするかのように。その歌は空に少しずつ満ちていきます。夜になり、星が一つ、また一つと顔を出しました。星のキャンドルは静かに瞬き、小鳥たちの眠る木のそばを優しく照らしています。そしてツバメはそっと歩き始めました。ツバメの帰り道、小鳥たちのさえずりが風の中に聞こえてきます。ありがとう、ツバメちゃん。また空を飛びたくなったよ。さえずりはやっぱり空が似合うんだよね。その声にツバメは小さく手を振りました。その目には空の色と星々の優しい瞬き、そして小鳥たちの歌が優しく映っています。そしてツバメは静かにつぶやきました。またね、今度はもっとたくさんの空を一緒に見ようね。小鳥たちはもう空は怖くありません。風は優しく、明日はきっと今日よりも高く飛べる気がしました。こうして小鳥たちと少女の物語は優しい光とともに静かに夜の空に溶けていきました。その頃、銀の店、星降る雫の窓辺にも同じ光だと思っていました。窓
乙女の椅子に腰を下ろしたリンは、一冊の記録帳をそっと開きます。そのページには、まだ何も書かれていません。けれどリンの胸には、確かに今日という一日が残していた、叩かない余韻がありました。インク瓶の蓋を開け、羽ペンを静かに走らせると、夜の静けさの中に、かすかな紙の音が広がります。小鳥たちは、空を飛ぶ喜びを思い出しました。金の羽が風に乗り、だが空に満ちていきました。ツバメちゃんの優しさが森に小さな明かりを灯したのです。その光は今日も誰かの心にそっと寄り添っていくでしょう。そのページの端にいつものように押し方のスタンプをポンと押しました。それは誰かの心に優しい記憶が生まれた証。銀はそっと手を置くとページを閉じました。窓の外では小さな星が瞬き、春の夜風が静かに草を揺らしています。そしてどこからか一筋のさえずりが風に乗って店先を通り過ぎていきました。リンは微笑んでその音に静かにうなずきました。あなたもゆっくりと休んでください。おやすみなさい。またいつでも帰ってきていいのですからね。優しい夜がそっと押し降る雫を包み込みます。物語は星の下で静かにその幕を閉じたのでした。ご清聴ありがとうございました。すでに眠りに疲れていれば幸いですが、まだご覧いただいている方はおられますか？おられましたら、チャンネル登録をしていただけると嬉しいです。これからも心地よい朗読をお届けいたします。どうぞ素敵な夜をおやすみなさいませ。